そっかそっかそっか。サンダーボルト5が使えるんですか。なので多分、ライトルーム限定で言うと、M5 の方が現像処理、パラメータ変えた時の追従性とか、AI でノイズキャンセルやるとか、そういうのは M5 の方が多分早いですわ。ただ、1000枚を一気に書き出すとかは、M4 Pro の方が、M4 Pro の方が早い。で、サンダーボルト5も使えるから、そのストレージの読み込みと書き出しに関しては、M4 Pro の方が早いと思います。ただ、実際ライトルーム触ってる時間、ポチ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 。それは5の方が早いですね。きっと。どっちにだからウェイトを置くかだと思います。書き出しめっちゃ早くしたい。僕は、もうライトルームでポチポチ作業して、書き出しってやったらコーヒー飲みに行くんで時間かかっていいんですよ。なので僕はコア数よりも、ベースのパワーが強い方が好きですね。